現代の侍が八艘の構えからバットを握ったらとんでもないことが起こりました。ツイッターでバズった日本刀で160キロを切る現代の侍、鈴木優越先生。昨日も配信しましたが、150キロにも迫るボールを真っ二つにした達人、2種目の達人から学びを見つける企画第2弾。すげえ真っ二つだ。しますか今。あ、これでこっちですか。野球のバットと同じように構えてたらどうなるか。刀でね、八艘って構えなんだ。八艘こういう構え方が。ああ、はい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 、野球の構えに似てますよ。そう、これは八艘。へえ。そこでもどうやって切るんですか。こんなとこ。あ、でもまさに野球の動きと同じですよね。同じです。ということで早速、このバッターのような構えが八艘と言うんですが、この構えで150キロに挑戦。おお、おお、おお、当たった。あれ？綺麗になりました。うん。あはははは。また苦しい。お嬢させないから。刺激出てね、侍をまた。みんなもやってみる。じゃあ、こういうことはバットと同じように使えるから。いや、でもそれちょっと怖いぜ。やってみればいいじゃん。俺よりはあなた方の方がうまいと思うよ。俺は、上からどうしてもこうやって切っちゃうからさ。はい。これ、うん、切れますよ。俺よりうまいはずだよ。というわけで、恐れながら私、徳さん、初めて日本刀を握り切ることに挑戦します。おお、ストライク乗った。いい、いい、いきます。どうも、行ってください。行きます。うわー、うまい。うわー、うまい。うん、いい感じ、いい感じ。うん、すげえ。と、次の瞬間。いい、足いったいったいった。 OKOKOK、OK, OK, OK。 切った瞬間っていうのは力とか入るんですか。いや、わかんない、切れてた。でもね、これ今持ってるだけで思うけど重いぞ。先生ちょっとごめんなさい、手首とか前腕見せてもらっていいですか。親指で押してみな。やばい、このね。やばい。これ特に筋トレなんかものはしてない。その動き、それに合った動きだけでいいわけで、野球なら野球に合った体の使い方だけで十分なんです。なるほど。余計なものをつけるから逆に遅くなっちゃう。これ当たるかな。分からない。やったことね。そうですよね。多分当たんねえかもしれない。ちなみにお渡ししたのは、ずいぶん前にビクタスで作った刀の束になったサムライバト。まさか本物の侍に使ってもらう日が来るとは思わなかった。あまり笑われるからな。お孫さんは何をされてるんですか。野球やってんの。あ、そうですか。あ、そうですか。でも孫はね、75キロのやつ当たるの。刀とバット、ずいぶん違いますが、打つことはできるんでしょうか。当たらないところと歩道見てないから。あ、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 バッター止まった。見ちゃった。おお、当たった。初めて当たったよ。おめでとうだよ。えぇ、当たらないところに。おお、お孫さんの倍の速度で当たってますよ。これ140から50ぐらいの速度出てるんで、はい、これで、はい、いや、俺生涯で初めてだよ。おめでとうございます。おめでとうございます。よかったです。これ面白いね。あ、そうですか。い
いやしかもうまく扱えているすごいレベルスイングだったよ軌道から発想からあ、そうなんだいやいや俺初めて当たったよよかったまた番組に割られるかと思っちゃったよ見方がありますよ、友果さんからのいや、おばしいいぞこれよかったよ、おどしないいやいやいや野球を好きになってくれた鈴木先生そして最後に部の道を極めた鈴木先生だからこそ語れるプレーがうまくいかない時にするべき目から鱗の対処法、うん、悪い時ほど、うん、なんか何回か何回かこうやったりして、うん、いい時の感覚取り戻そうって思っちゃいます、うん、逆やらなくいい時は数やった方がいいあ逆にね楽しいしあそれ体が自然に覚えますよね悪い時ってもうやりたくないんだからやる必要ないでもプロ野球選手はビートとかそんな雰囲気ですよねそうねもうダメな時もういいやってや、うん、やめちゃうやらないし、うん、自分の頭と自分の体って別物だと思えばいい、うん、あだから自分が命令して自分の体が動かなかったらそんな体はいらないわけそうかはいそうですね自分が自分の体に命令してるんだからはい皆さんも失敗した時やうまくいかない時、ぜひ試してみてください。というわけで、鈴木先生、はるばる来ていただきありがとうございました。なんでタクシー。どうもありがとうございました。ありがとうございます。お願いします。ぜひまた野球やりましょう。